平成三大エース斎藤、田中、あと一人は上原か松坂、ダル、まあ松坂、これやな、斎藤、ダルビッシュ、田中、これ以外にないのもダルマ、松坂やね、一人ローテやで、プロブロガーは稼働年数がね、ダルって NPB 最強投しちゃうんか、斎藤入れてる時点でネタやと思う、自他どもに認めるエースなんやが、斎藤にも勝てんよ、斎藤とか昭和よりの平成やし、昭和やろ、それ平成やん、チカは200回投げてないと話にならん、チカチュンはまず直接対決で則本に勝とうな、人気、松坂実績、松坂実力、ダルビッシュインパクト、田中斎藤のもダルビッシュ田中、だいぶ割れるわこれ、収まり悪いから5台にしようや、ダル、まあ斎藤松坂のも、斎藤とかピッチャーの顔じゃないやろ、まず甲子園3連発被弾おじさんは昭和、全盛期は平成、斎藤ってどう考えても江川よりすごいのに、なんで江川の方がエースとして有名なんやろ、入団経緯、高校時代の伝説とかもあるからな、黒田前剣法世良これやろ、三王やと割れるから四天王にしろ、斎藤のも、ダルビッシュ田中終了、ダルビッシュが憧れてたのがなんだよな、斎藤ワーのフォームが卑怯や、ワッパワインドアップよ、斎藤って入るわけないやん、まだ金子の方がいいぞ、顔に迫力ないやん、金子ってさすがに金子以下はない、金子130勝斎藤70勝、あれ地下は入るやろ、平均球速ナンバーワンやぞ、それが通るなら2017の頃の則本も一緒に平成三大エースに入るぞ、松坂って西武でもエースになったことないやろ、ずっと西口の次の投手ってイメージや、千賀って奪三振率も歴代ナンバーワンやからな、マジなら上原松坂岩隈田は大舞台で世界相手に抑えるのがエースよ、だから松坂なら西口やろ、ダルビッシュは投げてる球も宗谷が地味に6年連続防御率1点台というアンタッチャブルレコード持ってるからな、2007 1.822008 1.882009 1.732010 1.782011 1.44 や、大抜1パって思い浮かぶエースはだ、斎藤西西口地下前川日ダルビッシュ楽田中口黒木王具長上原上井川横三浦広笹岡矢石井中野口